こんにちは。アマゾンサポーター、堀秀夫です。今日はアマゾンの販売許可申請、ね、販売しようとしたら許可が必要だと。で、クリックしていくと、こんな風な画面ね、これ要は領収書を出せという画面になることがあります。まあ、その時はね、これらのチェック項目にチェックを入れて、要はこの条件ね、全部満たして理解しましたということで領収書を出すんですけど、その内容です。まあ、すべてのね、項目に、チェックするんですけど、まず、領収書の日付。それから、セラー、あなたですね。あなたの名前、住所、電話番号、またはメールアドレス、ウェブサイト。で、サプライヤーの名前、住所、電話番号、またメールアドレス、ウェブサイト。まあ、この記載が必要です。それから、一度に10個以上、購入している領収書であること。で、価格を消す場合は、任意でね、黒く塗りつぶすとか隠すことも可能です。そして、アマゾンは、領収書記載のサプライヤーに連絡することがありますと書いてあります。で、この下ね、これ複数の販売許可を一度に申請することも可能です。そして、上記条件を満たしていても否認される場合があります。アカウントの状況と仕入れ先を教えていただければ、許可が通るか否かのアドバイスが可能です。お気軽にご質問ください。ある程度やってると、これよく出てくるんですけど、まあ、許可ね、通ると、その同じカテゴリーのね、商品販売できるようになるという例が多いんで、まあ自分が使ってる商品でね、これがよく出るなといった場合にはね、まずはご相談ください。アマゾンサポーター、堀秀夫でした。